はい。どうしましたの？もうお腹空いてヘロヘロ。鼻触ったったわ。鼻を触りました。はい。ご飯食べたいの？ご飯食べますか？その前に遊びますか？それでも遊んじゃう。遊んじゃう。ちょっと力がないかな、やっぱり。お腹空いてるのにね。あ、じゃあ、あれを手からあげるやつあげる。ちっちゃいのはどこ行ってんのかな。シラスチュールじゃなくて。じゃあ、ニャメール食べる人。指にピッてつけてピッてあげたら食べるか降りたけどまた登ってきた人。はい。これ今シャアは君ですか？違うかな。下から聞こおいしい。これ一本丸々多いかな。そうだね。半分にしようか。あ、もう食べたいぞ。こんな出方じゃ許せないらしい。かじりついちゃった。かぶりつく子もいるよね。なんか見たことある。じゃあ手についたのを舐めてください。あ、噛まれる。噛みはしなかった。加えちゃったけど。はい、どうぞ。はい、そうそう。カプじゃなくてね、ペロペロでお願いしますよ。痛い。ペロペロでよろしく。じゃああなたはちゃんとした主食がありますから待ってください。しおんちゃんは逃げますかね。そしてラブくんが狙っちゃいますよね。しおん、じゃあね、外からあげるから、はい。お腹が今すごく空いてると思うから頑張ったら食べるかな。ジャンプも怒りながらでも食べてよ。しおんちゃんよ。今度は上に逃げちゃう。違うか。4にあげるのはちょっと難しいね。あ、ラブさん来ちゃうし。今度お皿に入れておくと食べる。そうしましょう。よいしょ。半分くらい食べた？気温対策を練らないと。そうだね。これいいよ。ジャンプも欲しいよね。
今あげるよ。マオイママさんが来たらご飯だから。しよう。ちょっと待ってね。はい。はい。これがのぶちゃんの。どうぞ。すごいパツパツといます。よいしょ。はい。のぶちゃん。しおんくんどこ？下に行っちゃった？ここでいいでしょ。はい。じゃじゃーん。あ、ここない。どうぞ。こう綺麗にしなきゃ。タオルを取り替えなきゃ。どうぞ。どうぞ。はい、どうぞ。どうぞ。早くしないとラブくん食い終わっちゃうよ。食べたかな。音がし始めた。ちょっとかじられたけど手につけたやつを食べたのでちょっと進展したって感じだね。ラブくんぐんぐん引き離し始めたね。食べ終わったのかな。ラブちゃんはさ、2階に行って戻ってきて口ペロペロしてますけど、この人また途中脇から食ったね。しおんちゃん、君栄養足りないと思うよ。指逃げませんでした。さっきのが功を奏して。じゃあラン君は毎回ちょびっと指で上げてからにしようかな。この泣き方はしおんくんです。しおんくんの場合人間大嫌いですが、実はこの鳴き方をするのはここにジャンくん、そしてポンちゃんという形で、視界の中に猫が入っていると
んな感じのみーちゃんまた甘え声を発します。そしてラブちゃんはだいぶ人間のことを少し、だいぶって言ったのに少しになっちゃいましたが、微妙にですが許容するようになっているようです。そしてカメラ好き？なんかカメラにやたらちょっかいを出します。可愛いね。シオン、猫ならいいのか？大人の猫好きなの？ラブちゃんは特にポンちゃんのことが好きみたいで、うん、ポンちゃんの来ると可愛い声で甘えるね。そう。ポンちゃんはまだ少し子猫たちに対して警戒心があるのか、あまり近づくことがないです。遠目にねちょっと見てたりはします。ジャン君の方はあまり興味がありません。どちらかというと今はあんなだったくせに人間が大好きです。ということはしおんちゃん、君の先輩だからね。君みたいなお兄ちゃんだったんだよ。でも君の方がいい。そうでもないよ。ジャン君が移動するごとに、人間に対してもうん全然抱き方が違うし、うん、なんか甘えてるみたいな。なるほど、いいヒントをいただきました。今日はもう遅いから寝るけど、ちょっとジャン君を説得しようか。うん、少し相手をしてあげてっていうふうに言いましょうか。はい、こっちはこっちで2人で遊んでますよ。遊んでます。するとすごい追いかけて見てますよ。ラブちゃんとシオン君がすごいことしてますよ。すごいすごい泣いてる泣いてる。追いかけてる。傷つきしてる。また傷ついちゃうからね。気をつけてね。すごいね。じゃあ明日だね。明日事件は起こります。